詐欺対策とか災害予防に最適な屋根の定期点検と雨漏りとか被災時の緊急駆けつけサービス、屋根用心っていう新しいサービスを始めたので、それについての紹介をします。この屋根用心というサービスを始めた経緯なんですけど、もともとはうちで工事してくれたお客様のアフターサービス、定期点検をするための、屋根用心というサービスだったんですけども、ただ最近は、屋根の、押し売りとか詐欺みたいなのが、この5年で3倍になっているというような状況で、やはりその一般のお客様からも飛び込みできたとか相談がかなり多かったので、どうやってその詐欺対策みたいなのをしようかって考えた時に、定期的に屋根の点検というか、屋根を撮影して、詐欺対策できるんじゃないかなっていうのが、ちょっと思ったので、そういうサービスを作ってみたんですけども、なんでその詐欺が起こっちゃうかっていうと、基本的に屋根の状態っていうのが今、お客さんは分からないし、業者が来てちょっとおかしいですよって言われると、おかしくなかったとしても屋根登って壊されちゃったりすることがあって、でその壊したのが明らかであれば、すぐ詐欺で捕まるじゃんって思うかもしれないんですけど、実はそのやったかやってないかっていうのが立証しにくい、やる前の状態が保存されてない、分からないから、その詐欺罪っていうのも立証しにくいそうなんです。これは警察とか弁護士の方にも聞いてみたら、やっぱりその事前の状態の写真が保存されてないからなかなか詐欺っていうのは言えないっていうのを常に言われていて、それだったらもう定期的に屋根撮影していて、そのやられる前の写真があれば立証できるということになりますよね。なのでそれを具現化するためのサービスとして屋根の定期点検をしていけば詐欺対策になるんじゃないかということで始めたのが、この屋根用心、誰でも定期点検を受けられるようなサービスという形でリニューアルしたので、今回の紹介を取っているという感じになります。続いてこの定期点検とか緊急駆けつけサービスの屋根用心の各プランの特典についてお話ししていきます。屋根用心加入していただきやすいように3つのプランを用意しています。で、快速、急行、特急という3つのプランです。で、それぞれの特典について説明していきます。1個目の快速プラン、特典が2つ、緊急時の優先駆けつけ、2つ目は月額費用が点検費とか修理費に充当できる。急行プラン、急行プランの特典は大きく3つ、1つ目が優先駆けつけ、一般快速よりもさらに急行プランが優先されます。で、2つ目は同じく月額費用の点検や修理費への充当になります。で、3つ目は加入時にドローン点検で、半年後にドローン点検で、1年後にドローン点検と屋根に上がっての詳細点検を行います。特急プランの特典は4つ、1つ目が緊急時の最優先駆けつけ、2つ目が費用の工事費への充当、3つ目が加入時にドローン点検と屋根に上がって点検します。半年後にドローン点検で、1年後にドローン点検と屋根に上がっての詳細点検を行います。4つ目の特典が屋根の雨漏りの応急処置とか雨どいの掃除、つどつどのドロー点検というのが無料になります。これはポイント消費せずに月額の充当分とは別で無料で随時行います。屋根用心の対応地域なんですけども、基本的には石川商店がある車で約1時間圏内という設定にしています。東京、神奈川と千葉、埼玉の一部というような形になっています。で、詳細はホームページに対応地域の記載があるので、そちらを参照してください。たまに乗っていない地域でも1時間ちょいぐらいで行ったりもしている地域もあるので、その辺のギリギリラインの方は一度ご相談していただければと思います。各プランの金額ですが、快速プランは月額490円、急行プランは月額1790円、特急プランは YouTube のメンバーシップでは加入できない形になっていて、石川商店の EC サイトからの年間一括払いでの加入限定になっているんですけれども、こちらは税込みで 19,800 円です。屋根用心の加入方法は石川商店の EC サイトで各プランの販売があるので、そちらでご登録いただくか、 YouTube の場合はメンバーシップですね、メンバーになるボタンを押してもらえればと思います。この辺に
出てたり、まあ、この辺に出てたりするのかな、まあ、メンバーになるっていうのが、まあ、チャンネルの画面だったりとか、まあ、動画内とかで出てきたりしてると思うので、そちらでメンバーになるボタンを押すと快速プランか急行プランが選べますので、そちらから入っていただければと思います。この屋根用心は定期点検というサービスなんですけども、この定期点検こそが今巷ではびこっている、まあ、屋根の詐欺に対して、まあ、唯一対抗できる手段だと思っています。なのでご心配の方はこの屋根用心加入していただいて、定期点検、定期撮影をしていただけるのがお待ちいただけると思います。